カンパ。噂のビアボールやったよね。ビアボールもらいました。薄い。薄いやろ。うん。これね、規定の量。宮古島の油味噌と米いただきました。ご飯初めて食べる。冷やご飯でいいの？いただきます。これ米泥棒なんやつよ。美味しい。いただきます。でもこれだけでご飯になりそう。これとカラカラになります。これと白飯で。気合いでめちゃくちゃいい。これ食べると味が変わる。
マッシュポテトみたいに見える。黒くなってる。クソダサい。赤ね。やろうか。ものによるやん。やろうか。クソダサい。いや、あるもんだって。あるもん。もうさ、捕まんといな。